まだ半分も行き続いてないですよ。すごいなこれ。どうも激辛ジョニーです。今日もみんなの新火をつけちゃうぞ。やってきました。はい、というわけで本日は東京は足立区にやってまいりました。なんとこちらに激辛二郎系ラーメンが楽しめるということで、本日私足を伸ばしてやってまいりました。そちらのメニューがですね、激辛味噌ラーメンということで、辛さが3段階に分かれてまして、今回はねそのマックスの3辛に挑戦していきたいと思います。もちろん二郎系なんで野菜、油、ニンニクなどなど自分好みにトッピングコールができるということでね、激辛もねマシマシコールしていきたいかなと思います。本日のお店がこちらです。ドン、ラーメン盛り竹の塚店でございます。一応メニュー表がこう後ろにありますけれども、無料トッピング、野菜多め、ニンニク多め、背脂、味濃いめということでね、自分好みにトッピングができるんですけども、いろいろあります。つけ麺、スペシャルラーメン、醤油ラーメン、ラーメン、いろいろありますけど、ありました。こちら激辛ラーメンということで、辛さは選べます。1から2から3からということでね、ありますけれども、これね味噌ラーメンと醤油ラーメンが選べるんですけど、本日はですね味噌の方が好きなんで、激辛味噌ラーメンの辛さ3辛に挑戦していきたいと思います。それでは早速中に入っていきましょう。レッツゴー。はい、というわけで、ね、早速中に入ってきたんですけども、私こちら食べました激辛ラーメンということでね、無料トッピングが4つあります。ニンニク、野菜、背脂、味濃いめということでね。はい、お願いします。はい、ニンニク、野菜、背脂、マシ、辛さマシマシ、それやってないですね。はい、こちらが来ました激辛味噌ラーメン、野菜、ニンニク、背脂、マシ、辛さ3辛でございます。うわすごいね、今にもこの器からこぼれ落ちそうなぐらい、もう野菜がてんこ盛りですけども、油もニンニクもどれだけ入ってるんだと。うわこれは食欲をそそりますね。いただきます。さあ激辛味噌ラーメン3辛お手並み拝見ですよということで、さあまずはね勢いよくスープをすすっていきましょう。いただきます。喉の奥を突き刺すような辛さですけども、すごいのこれ。これ野菜をまず片付けないと、これ麺に焼き付かないんで、野菜もいきましょう。シャキシャキいきましょう。いきます。最高。シャキシャキ。辛いね。じゃあここにねニンニクがありますので、しっかりこのニンニクを分散させないと、ニンニクを絡めていきましょう。最高だなこれ。これチャーシュー、それでいただきます。結構辛みが強いですね。一応見た感じね、具材はねキャベツ、もやし、チャーシューに背脂、ニンニクなどなど、ありますけども、これ唐辛子はねちょっと辛みの強い唐辛子を使っていると思いますよ。口の中がビリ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 しびれてきます。どうぞ。まだ半分も行き続いてないですよ。すごいなこれ。これで無料、トッピング無料っていうのがもう驚きですよね。マジで腹いっぱい食えますね。このトッピングを、まあ、注文することをコールと呼ぶんですけれども、まあ、初めての方だとねちょっとよくわかんないなと思うんですけれども、まあ、大体このニンニク、野菜、背脂量をまあ増やしたかったら多めとかマシマシとかマシとか、まあ、これもねコールの言い方はそのお店によってちょっと変わってくるんですけれども、まあね、もしその二郎系行くことになったら、ね、そのかっこよく二
自分なりのコールを決めてみてはいかがでしょうかと。自分好みにこのトッピングをカスタマイズできるというのはいいですね。はい、今日はこれ激辛マシマシでございますから、辛さもマシマシでございます。背脂うまいな、これたまんねえな。ちょっと辛さが心配かなって思った時はですね、ぜひ背脂をちょっと多めにトッピングした方がいいかなと思います。これなんでかっていうと、辛味成分のカプサイシンってあるんですけど、このね、辛味成分はこの油に溶けやすい性質を持ってるんで、よくその辛い時は牛乳飲みなさいよとかって言うじゃないですか。まあ、あれはその牛乳の脂肪分、まあ、油でその辛さを分解することができるので、まあ、それと同じようにですね、こちら、まあ、背脂ありますんで、まあ、辛さが心配だよって方はちょっと背脂多めに注文することがおすすめかなと思いますけども。ニンニクがすごいよ、うん、お腹がちぎるぞ。やばい、苦しい。うわ、ボリュームすごいね、これやっぱ。まあ一応ね、麺と具材は食べ終わったんですけども、まあこの余ったスープごくごくいきたいところですけども、ちょっとお腹いっぱいなんでね、今日はこの辺で。ごちそうさまでした。破裂するぞ。それでは辛さレベルの発表していきましょう。ラーメン森さんの激辛味噌ラーメン3辛、辛さレベルじゃららららじゃん、辛さレベル6です。おめでとうございます。6になりますと。スープを一口飲んだらですね、喉を突き刺すような、非常に鋭い辛みがあったんですけども、まあ、ちょっと背脂を多めにしたことによりその辛み成分がちょっと溶け出して、ちょっとマイルドになったかなと思うんですけども、強めな唐辛子を使ってるんではないでしょうか。ボリュームもね、野菜、ニンニク、背脂マシマシでね、非常に食べ応え満点のこの一杯でもう1日1食でいいんじゃねえかというぐらいね、非常にボリューム満点でした。これぞ激辛二郎系ラーメンだなと思いました。二郎系ラーメンのトッピング注文ってコールって言うんでしょ。自分好みにラーメンをカスタマイズできるんだって。自分もさ、こんなコールを決めて辛いラーメンを食べたい、唐辛子コールしてヒーヒーしちゃいたい、この動画を見ることでそんな風に思い始めちゃってるあなたがそこにいるのであれば、見るだけで口の中が辛くなっちゃったんだよ。というわけで最後までご視聴いただきありがとうございます。この動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。動画設定の通知もぜひオンにしていただくと、動画更新されたらポンと通知がいきますんで、ぜひ設定してくださいな。ということでまたお会いしましょう。バイ。